佐藤建設ハーフウェイからサードアウンテン、15番パスを投げようと後方に下がりましたが、ここで相手のプレッシャーからボールをファンブル、ファンブルしたボールを抑えたのはエールズ、したがって攻守交代、ターンオーバー。